レームがあればそこで、お客様の信用をなくしてしまう、こういったことを特に教育しておりますので、はい、まあ、もちろん機械が正常に動いていることで、まあ品質が、規定通り守られていることっていうのをチェックするのが、まあ、私の仕事だと考えております。自分たちは本当にマリンフードを背負って立ってるんだっていう、そういう気持ちの中で仕事をさせていただいています。美味しいって言っていただいてですね、また次も私どもの商品買っていただけるっていうふうに思ってもらうっていうのがやっぱ一番だと思ってますので、カスタマーフォーカスとは、お客様第一主義とはお題目ではないんです。我々が生き延びるための根源的な方法論、考え方なんです。マネジメント、経営、あるいはビジネスというものはバイワンダリングアラウンド、あちこちを歩き回ることによってしかできないと言っている。要するにもっと言葉を平たく言えば現地現場主義です。工場の現場ではとにかく工場管理者といえども工場を回り続けろ、あるいはよその他の工場を、見て回る。そこにはヒントが山のように転がっている。小さなどんなことでもいいから、ナンバーワンを作りたい。それがその核となって会社を引っ張っていってくれたらいいと、そういうものを作り上げたいなと。ですからもう本当にどんなことでもいいから日本一をたくさん作りたい。日本一が難しければ業界一でもいいですし、どんな場面どんなスタイルでもいいですから、一つでもたくさん作り上げて異色の会社と言われてみたいなという気がしますけど。